暴食スキル所持者と滞在武器が出会った。これで僕の計画も一歩前進だ。どんな計画かだって。残念だけど今話すわけにはいかないな。僕が一体何者なのか気になるのは当然だけど、それは今後のお楽しみだ。美しいバラにはトゲがあるように美女に秘密はつきものなのさ。ただ一つ言えることは、これから君たちが目の当たりにするのは血みどろの成り上がり劇だけじゃない。僕たちのような麗しい花が控えているんだということをぜひ知っておいてもらいたいね。ほら、君からも何か一言。ちょ、何してるんだ。寝てる場合じゃないだろ。起きろ。飽きた。もう帰ってもいい？いいわけないだろ。しょうがない。これをあげるからもう少し座ってろ。わかった。ちゃんと役目を果たす。どこまで話したんだったかな。そうそう、僕たちが今後どんな風に物語に関わるのかまだ詳しくは話せないんだけど、少しだけなら。あ、こら、起きろって言ってるのに。こんな子が聖騎士をしのぐ力を持つっていうガリア人なのか。こんなにマイペースだなんて聞いてない。ほら、起きるんだ。さもないとこれは没収する。それは私の。続きは本編でね。疲れた、帰る。